彼が離脱。すぎて敵ファンを心変わりさせることに成功。左上のマリーンズファンの男性の注目。塁上でおなじみのポーズを取る大谷に、三塁側内野席のマーリンズユニフォーム姿の男性もノリノリで声援を送っていた。すると次の瞬間、男性は着ていたユニフォームを突然脱ぎ捨てると、再度大谷に向けて拍手。大谷の活躍に心変わりしてしまった様子だった。あの兄ちゃんはマーリンズファンやめて大谷さんファンになったのかな。マーリンズファンやめてるやん、さすが大谷さん。マーリンズファンを周波替えさせる大谷選手。大谷ファンは楽しいと気持ちいいほど打ってくれる。なんでか知らんけどアウェイなのに大谷への歓声すごかったな。ローンデポパーってなぜか大谷の耳のファンめっちゃいるんだよな。 WBC 優勝したのもローンデポだったし大谷ファンが生息してる。